おはようございます。今日は琵琶湖に来ました。今朝5時半ですね。2日前に台風が来て、琵琶湖もかなり水量が回復して、少し濁りも入っているのかと思いきや、かなり水はクリアな状況です。かなり久々の琵琶湖での釣りなので、いろいろ探りながら、楽しみたいと思います。めっちゃクリアな。結構最近トップとか水面系がいいそうなので、ちょっと表層を、みんな大好き山線港でやってみます。最高やね。めちゃめちゃクリア。結構今日水温そんなに、ちょっと前まで30度ぐらいあったみたいなんですけど、今多分26とか27ぐらいで、結構台風でかなり下がって、それがどんな風な感じになってるか、水道の、外にいるのかなと今は思ってるんですけど、水道の中にいるかどうかっていうのもちょっと、その辺もテキサスとかフリーリグとか、直リグとかその辺もこの後使っていく形になるのかなと思います。とりあえず1本釣りたいので、ちょっとしばらくこのシンカーでやっていきたいと思います。いやー、最高やな。ええんちゃう？おお。ええんちゃうこれ。最中一緒。ポジアップした。潜れ。潜られたな。いや、潜られてるけど OK。いや。よし。
いいですね。50ない。ちょっと50多分ないですね。でもいい魚。はい、よし。はい、エッジフィッシュ。これ。よいしょ。最高。スイングインパクト。なんかね。さあ、じゃあお風呂行くか。あっちはソープ街。